折り紙マスターへの道。今回の折り紙はセミ。セミは夏の代表的な昆虫。その鳴き声で季節を感じることができます。夏の風物詩、セミを一緒に折ってみよう。折り紙1枚と目をつけるためのシールやペンを用意してください。折り紙の白い面を上にしてひし形に置き、半分に折って折り目をつけます。下の角と上の角を合わせるように折ります。右と左の角を上の角に合わせるように折ります。左右の角から折って中心から少し間を空けて折ります。間をどれくらい空けるかによって羽の角度が変わるので、お好みで折ってみてください。上から1枚持って中心より少し下に合わせて折ります。もう1枚を持って今折ったところより少しずらして折ります。裏返して左右の斜めの端を中心の折り目に合わせて折ります。ペンやシールで顔を自由に描き入れたらセミの完成です。本物みたいに飾ってお部屋を夏らしくしてみてね。いろんな色のセミを作ってお部屋に飾ってみてくださいね。皆さん、上手に作れましたか？次回は鶴を作ります。ぜひご覧ください。毎日の出来事が君の力になる。読解力、時事力、情報処理能力、毎日の習慣が確かな力を育てます。わかりやすい解説と充実の内容で社会がもっと身近になる。お申し込みはアサヒファミリークラブの特設ページにて受け付けております。ぜひご覧ください。君の知りたいに答える朝日小学生新聞。